ちは、SRD です。今日は私たちがいつもやってるレシーブ練習を流していきます。ではどうぞ。これは正面強打の練習をしています。何意識して練習してる？まずは構えるときにちゃんと自分のその構えが動けるのかっていうのを確認して、一番動きやすい形で構えて、あとはまあボールをよく見ることかなを意識しています。あとは面を早く作って、その面をずっと見せ続けることで弾かないように意識してます。あとは取った後に必ず上げたい方に目線を向けることでそこに返すっていう意識をしてます。これも普通に正面強打を練習しています。意識していることは何ですか？私は打つ人に返すのではなくて、ボールが腕に当たってこう吸収する感覚っていうのを練習しています。この練習で確かめてるって感じかな？そう、あのライナーとかに今行ったりしてるんですけど、あの打ち手のところにきっちりと高く返すのではなく、こうそこから調節していくって感じ。吸収する感覚を自分で確かめてから徐々にこう高さを出していけるようにするっていう感じでやってます。大体いつも一番初めはこの感じで練習してるよね。そうだね、うん、あの肘を落としてストンとこう落としてボールを吸収するっていうのを必ずやってから、その複合練習とかに入るようにすると、やっぱり強打のこのコントロールっていうのが、これやるのとやらないのとでは全然違うから、そこだけを基本的には意識してやってますね。練習は強打を取ったらそのまま前に出てフェイントを取る、でまたすぐ下がってまた強打っていうような前後のレシーブの練習をしています。結構甘めに球出してもらってるね、うん、まあそんなに厳しくなくても感覚というか、こう動きの確認というか、うん、まあでもこれを厳しくすればより実戦近くなるし、うん、正面だけじゃなくて左右にボールを出すことでもっとより練習になるから、まあ、それは塩梅だよね、うん、その時の体のコンディションとか。そうだね、この練習はこの下がりをなるべく早く、ちょっと今遅いけど、うん、早く下がるっていうことが大事かなと思います。はい、
練習は強打のオーバーカットの練習です。意識していることは、私はライトバックに守ることが多くて、スパイカーだとセッターのブロッカーの後ろに構えることになるんだけど、そうすると結構強めの強打が抜けてくることが多いので、こういう近距離でのオーバーカットをずっと練習してますね。距離を長くするんじゃなくて、結構近い距離で、ボールを弾く感覚っていうのを確認して、その指の力を入れるタイミングだとか、こう前で捉え、目を鳴らす、目と感覚、指の感覚を鳴らすような目的でやってます。で、この練習では2種類やっていて、指で弾くオーバーカットと、こう 手のひらで弾くカットっていうのを両方やるようにしてます。次はバックセンターに入ったと想定して、いろんなボールを打ってもらう練習をしています。バックセンターのレシーブってすごい難しいよね。難しい。右も左も、前もワンタッチも、これ今左側が苦手なので、そういう時はちょっと一旦止めてもらって、左側の練習ゴキブリみたいなをするっていう。でも大事よね、そのできなかったことを、もう一回基礎からやるっていうのはすごい大事だと思う、そういうワンタッチボールとかフェイントとか、これはバックセンターじゃなくても、まあ、レフトでもライトでも、その自分のポジションでいろんな球を出してもらうっていう練習ですね。あ、結局ミスってる結局これでも上がってないんだよ、最後まで。あ、そんなものがいいかも。はい、ナイス。次はまた前後レシーブ、お互いに
やりたいやつを交代しながらやるっていう感じでやっています。そうですね、私は結構スロースターターなので、あの動きのない練習をちょっとやってからこういう動きのある練習に行かないと結構関節とかが動かないので、でも一応これもやっとかないとこう動きがこうスムーズにならないのでやってます。最後は面を作る練習をしています。膝をついて足でこう調整しないように腕の面だけでボールを上げるという練習をしています。これ意外に打ち手が難しいんだよね。うん、だから打てない場合はあの投げるだけでも全然いいと思う。うん、こういう前のボールの取り方を学ぶことができると思う。なんかやっぱ行ったボールが行ったところが自分の面っていう、自分の面がどうなってるかっていうのがすごいよくわかる練習なので、うん、これはすごいおすすめです。はい。同じで面の練習をしています。必ず打たれる方は面を見せ続ける、早く面を作って面を見せ続けるっていうのが大事かなと思います。なんか膝でただ立ってるだけじゃなくて、やっぱりちょっと前、膝で立ってるけど前重心だよね。そうだね、ここがもしかしたらちょっとポイントかもしれない、うん、この形っていうか、うん、膝で立ってるけど上半身はちょっと倒れてる感じ、うんがレシーブと同じだなと思います。はい、なんかこの練習がいいなとかっていうのがあったらぜひ真似してやってみてください。はい。おすすめ動画はこちらです。チャンネル登録はこちらから。また次回の動画でお会いしましょう。